はい、皆さんこんにちは。今日も多番マネージャーシミュレーターやっていきたいと思います。前回の続きですね。前回お店の方をレベルアップしまして、裏手の方に馬をつなぐ場所ができましたね。で、こちらで馬を満足させるのかわかりませんが、シアッソに去っていきましたを、5個しろと言うんですけど、1頭だけ来たんですが、普通に水飲んで、帰って、でそのまんまでしたね。ちょっと馬に触れることをしなかったので、ちょっと馬に今度は触れてみたいと思います。ちょっと水も満タンに入れておきましょうかね。で、あと妖精さんが増えましたので、まあ結構楽になるのではないかなと思います。今日店ちょっと任せてみて、どんなもんかを見てみましょうかね。ああ、早速馬の人もここ来るようになったぞ。馬の人はどっからいつも来てるんだ？ああ、この人は素通りですかね。それとも回ってくるのか？あ、この人は素通りですね。一体どこから馬の人来るのかまではちょっと見ていなかったので、わかりません。あ、ちょっと待って、いつの間にか馬来てた。全然気づかなかった。馬が来てましたね。そしてもうお客さんが出して、あ、この人ですね。この人が、ね、馬の持ち主ですので、よし、今のうちにちょっと馬を触ってみよう。馬触れる、特に何もできない。これどうやったら、あれなんだ？馬の方をしっかりと喜ばせることできるんですかね。もうあとはこの人に素早く提供するかなんかかな。はい。とりあえずこの人と話していこう。これで OK。またなんか出たら、対応していきましょうかね。品物の方はスープある。やばい、肉が焼けてない。危ないぞ。これは薪を、馬さん、糞してるな。これは回収。こういうやつをこまめに取らないといけないのかな。さあ、どうしたらいいのかわかりません。それともう一個のタスクが、エールを出すということなので、まあ、エールも出していきましょう。よし。OK。で、あとは、こいつを入れていって、肉を準備しよう。はい、この人は大丈夫ですね。大間さん、ちょっと、付きっきりで見てみようかな。水はあるので、問題はないと思うんですよね。食べ物とかは、ないので、わかりませんが、なんだろう、これ、あんまり近くにいたら嫌がるとか、そんなのもあるのかな。水は確か前回も2つしか飲まなかったので、まあそんなもんですよね。14なので、こんな感じですね。あとはなんだ？よくわからないな。さあ、VIP オーダー来てる。まあ結構今のところ、あれか、妖精さんだけでなんとかなってるな。ちょっとワインが少ないかな。ワイン仕入れないといけないかもしれませんね。ワインとエールもかな。エールは大丈夫か。スープの方もあるし、なんだったらこれスープまだ作れますね。で、肉は今焼いてもらえてると。OK。洗い物は水もうすぐなくなる。大間さんの方は大丈夫。これと、本当に大間さんが幸せかどうかの、判別は何でついてるのかがわかりませんね。よし、とりあえず、洗い物のところ、水入れていきましょう。あとは、この人だよな。この人が、まあ、結構いろんなものを食べるので、時間がかかると。ビールと肉。肉持ってこい。さあ、妖精さんに任せましょう。ここの皿はついでに下げると。で、ここ洗い物入れておきましょうか。これで多分、お馬さんのとこに帰ることになるんだと思うんですけど、どうなんだろうな。この人の満足度のことを言っているのか、本当にお馬さんの満足度の話をしているかですね。まだ残ってるけどいいのか？はい、ということで、ゲットして、見送りしましょうか。で、馬に乗って帰るはずですね。トイレ行く？トイレ行かない？いや、これ一頭しか来ないの。あ、トイレ行くな。やっぱりみんなトイレ行くのか。
さあ、やばい、緊急注文が2つも来てるよ。馬見てられるかな、わかりませんが、緊急注文対応していきましょうか。妖精さんが上げたみたいですね。こっちか、ここだ。ワイン1とチーズ3。ワイン来るな。チーズ2だけ出しとこう。はい、これで OK。さあ、そろそろトイレから出てきたか見に行きましょうか。ソーセージは1個持ってる。お金回収、どうだろう。あ、出てきた。ちょうどいいタイミングでしたね。で、これどうしたらいいんだ本当に。あ、馬は幸せそうに帰ってきました。去っていきました。これ一見来ましたね。フットって出てたから乗ってる人の満足度なのかもしれません。あ、大切なゲスト。待って、なんだ大切なゲストって。この人じゃない。待って、この人か。酒と肉。やばい、あれか。評価してくれる人か。あ、はい、お嬢様ということで話していきましょう。この人、速攻出そう。はい、ということで、こちらのやつ、全種類持ってって、すぐに出せるようにしておきましょうか。これなら文句は言われないはずだ。そうか。これ2個ずつ持つ必要がなかった。ただ、あれかな、ビールとかが、しょぼい、なんか、泡のないやつなんだよな。それだけちょっと出さないでほしい。さあ、どうだ？待って、その間にまだ時間はある。提供し始めるか。あと店の方の綺麗さもひょっとしたら、ああ、やばい。こんな時に限ってこのいつが来た。汚い奴らが来てしまった。なんてこった。これはまずいぞ。待って、やめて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 。今、お嬢様が来てるんだ。いや、もうすぐか、ああ、ちょっと待って、なんか話してる話してる。話してる。あ、うんざりしてる。なんてこった。こんなタイミングが悪すぎる。ああ、そしてもうちょっと早く気づくべきでしたね。速度をもっと早く出さないといけなかったか。さあ、これをしっかりと磨いておく。いやー、残念。あ、そしていつの間にか馬のやつ来てますね。よいしょ。さあ、足りない分出していきましょう。あっちはスープと肉か。とりあえず1個だけスープあるので出していこう。いや、ちょっと失敗したな。お嬢様来た時に限って汚すやつめっちゃ来ましたね。なんてことだ。あいつら、また帰りも汚すんだ、きっと。さあ、貴族の方はどうかな。貴族の方に、あれか、妖精が集中してるかな。そんな感じですかね。あ、ここにもスープあった。スープに、ここに残ってるやつ出そう。はい、OK。ちょっと2出した気がしたんだけど、出てませんでしたね。あ、ワインを取っちゃった。はい、入ってましたね。OK。で、あとは洗い物、ここに出しておきましょうか。スープも出す。スープも出そう。3つ。よし、OK。で、肉、あ、水入れればまだ作れますね。あ、やばいやばいやばい。お馬さんがうんちしてる。こういうやつを片付けておこう。来ると必ずするのかな？そこもちょっと見とかないといけませんね。それだったら来たタイミングでいつ頃かとか分かればなんとかなるかもしれない。OK。さあ、他は汚れたテーブル。あー、すげえ汚れてるな。店がえらいことになってる。びっくりした。なんか、特別なやつが来たのかと思いましたね。はい、これで OK。で、足跡を消していこう。さあ、これで結構綺麗になったかな？ここに座ってたんですよね、きっと。はい、拭いていく。あ、石が落ちてるね。石拾うと。で、ここ拾って、緊急注文がなんか来てるな。緊急注文はなんだ？スープ1はある。あれか、貴族の方に緊急注文来てるみたいですね。ソーセージ1。完全にまだ妖精に任せるのはできないのかもしれない。
やばいよ、あと44秒。ササラライの水、エールはこれでもう出そうですね、問題なく。あとはお馬さん関係だけだ。ちょっと待って、緊急注文いけてない。誰だ、チーズ、チーズ一つが出せてないのか。さあ、ちょっとこれはやばいな。ワインとチーズを2。いやあ、これは妖精さんだけじゃダメか。片付けが入るともう妖精さんもちょっといっぱいいっぱいになってますね。この調子だとあと、どれぐらいだろう ?5 ぐらい妖精増えないと完全に任せっきりはできないのかもしれませんね。よいしょ。で、この馬の人はどこ行った？トイレ行ったか？トイレに行ってるな。やっぱ絶対トイレ行くのかな？はいはい、まあいいや。で、肉がもうない。お肉を仕入れないといけないのがあるのと、野菜スープはまだある。あとはどうだ？水はありますよね。13。あれ？ 1 しか飲んでないのか。はい。ということで、エールのタスクは終わったみたいですね。馬関係がやばいな。これは大変だ。馬関係、1日でまだ2頭しか来ていない。はい、そして幸せそうになりましたね。あと、困ったね。3日ぐらいかかりそうな勢いですね。はい、残りの人らをちょっとこなしていきましょうか。あとは仕入れもしないとちょっとダメですね。仕入れの方していきましょう。さあ、それでは今日もオープンしていきましょうか。昨日は結局馬乗った人2人しか来なかったので、まあ今日3人来るかどうかが問題ですね。まあ来てくれればありがたいですし、来ないとまあ次の日に持ち越しになります。馬さんどこから来てんだろうな。全然わかりませんが、まあいいや。とりあえず与えられたことをまずはこなしていくのが大切ですので、人入って妖精さん対応できないようなら自分が対応しましょう。やっとお馬さん乗った人来ましたね。やばいぞ、これ1日1人のペースか2人のペースがないのかもしれないな。結構このお馬さんのタスクは時間がかかりそうですね。お店の方は相変わらず賑わってますが、特にお金などを使うことがないので、もうなんか、他の人はちょっとどうでもいいかなというような感じになってきましたね。とりあえず自分はまあちょこちょこ出してはいますが、あとは、妖精さんたちがいろいろとやってくれてますので、さほど、困ることがありません。よいしょ。これソーセージ出てない。出していこう。水はありますね。もう切れますね。やばい、これ妖精専用か。とりあえず置いていく。さあ、出てないやつちょっと出していくか。はい、ビールととりあえずここから、出すと。ソース、あ、そうだ、あとお馬さんが糞してるね。やっぱこれお馬さん糞するので、こういうのも結構片付けないといけないのかもしれない。しっかり対応していきましょう。とりあえず、ソーセージ。いやー、ほんと、妖精さん一人じゃ無理だな。肉。よし。さあ、これを持って行って、とりあえず、一個終わりにしよう。さあ、こちらですね。で、肉2個。ソーセージとビールは出せる。あと、スープ3ですね。いや、1個出してくれそうだけど、先に出すと。肉。肉もちょっと持っていくか。肉持っていっておきましょう、少し。これ合体すると厄介なんで、今までずっと置いてきましたが、まあこの際、しっかりやっていきましょうかね。で、お馬さんは大丈夫かな。糞が1したぐらいで、水もさほど飲んでないですね。さあ、3日目ですね。結局、1個しかタスクは進みませんでしたので、まあ今日早ければ、まあもう2つ来てくれれば助かるかなというところですね。どうしようかな、これ。あ、なんか、あ、馬の人か。馬の人が来たぞ。ソーセージ。これ、ビールとかがしょぼいやつだからダメなのかな。
もうちょっといいビールを渡していきましょうか。ちょっと勝手に渡さないでね。これビール、ソーセージ、肉。あとは時間とかもあったりするのかな。まあこちらは OK。やばい、火がない。ということで、どうしようかな。ビール入れるやつ自分でやった方がなんか良さげなやつできますね。よいしょ、肉入れておく。バーテンダーを変えるか。こちらを、自分でしましょうかね。バーテンダーからウェイトレスに、戻していきましょうか。ちょっと出て、ビールの方とかもなんかしょぼいやつしか出てないですからね。こちらの方を処分したら、自分が入れていきましょうか。ここで、まあ、入れておきましょう。私は綺麗に使い、皿がないのか。コップがもうないんですね。OK。とりあえず入れていこう。この人は追加はないけど、お馬さんが確かフンとかするよね。やっぱりか。いや、これ、しっかり、ちゃんとしておかないとダメですね。トイレも大丈夫。水も完璧に入ってますね。OK。さあ、こんな調子でお馬さんを喜ばせていきましょう。さあ、こちら、グッドもらいましたね。ということで、あと一人、馬乗ってくるやつが来て、それが満足すれば、一応タスクの方は終わりそうですね。さあ、こちら、お馬の人来ましたね。この人が満足してくれれば、タスクの方は終わりますが、満足してくれない場合は、まだまだ続きます。ということで、一応店先、そうだ。継ぐのは自分でしないといけなかったんだ。さあ、いいお酒を出すためにも自分で継いでいきましょう。で、あの人には素早く出したいから、そうですね、ここを素早く出せるようにしていきましょう。ソーセージかな？違う、なんだ、スープか。スープがない。スープを入れていく。OK、素早く提供を。さあ、で、あとはどうかな？よし、こんな感じでいいでしょう。あと、スープをいっぱい入れないといけないけど、まあ、その間に、こちらはビールを継いでいく。ワインの方もちょっと自分で継いでいかないといけませんので、継ぐ係にしなりましょうかね。よし、コップはそこまで返ってきてませんので、ああ、失敗した。はい、とりあえずこんなもんでいいでしょう。さあ、お馬さんの人、本当に大丈夫かな？何持っていくんだ？あとは、肉。肉は、妖精さんに頼もう。こっちは、ワインとチーズ。ワインがもう一個だよね。一応、こちらの方も OK。ワイン、ついでいきましょう。さあ、ワインは7つか。あ、ちょっと待って、お馬さんがそろそろうんちするんじゃないのか？こんなもんにしておこう。さあ、そしたら見てこよう。あ、やっぱりうんちしてるな。こういうのすぐ片付けた方がいいかもしれない。OK。水の方はありますね。大丈夫。いやー、お客さんがすごい勢いで来るけど、大丈夫なのか？スープを全部とりあえず、ここに移しておこう。で、出せるスープだけ自分で出してしまいましょうか。で、ジャンプで乗れる。1個しかない。さあ、あとは、どうだろう。ソーセージとビール。さあ、ビールも、あれか、最初に作ったやつから出していかないと、次々出せませんね。で、やばい、汚いトイレ。これはまずいぞ。大間さんの人、確か、トイレよく行くんだよ。待って。トイレ間に合え。よし。さあ、とりあえずトイレを来る前に掃除しておこう。よし。さあ、どうだろう。これで、大間さんの人が満足するかどうかだな。今食べ終わ、あ、やばい、遅い。遅いって言ってる、肉が遅い。待って。さあ、肉、この人ですね。この人がとりあえず、怒ったらダメと。殻の片付け。いやー、何人組も来ると、もう妖精さんがいっぱいいっぱいなんだな。もう追いついていませんね。で、ここから妖精さん持って行ってもらう。ビールが2。
違う、ここの、ああ、ここのじゃなかったな。とりあえず、ここにビールは出しておきましょうか。で、あとはどうだ？あとは店の掃除をしておきましょうか。さあ、とりあえず店の掃除をする。さあ、大間さんの人帰りますね。これでしっかりと満足してもらえるかどうかだな。トイレは行かない。大間さんの水はしっかりある。どうだろう。さあ、評価はどうだ。来た。手入れの行き届いた馬。はい、来ましたね。はい、そして新しい酒場を購入する。来ました。ということで、ここは妖精さんに任せて購入していきましょう。改善です。レベル11ですね。居酒屋の拡張、新規のお客様ということで、結構でかくなってタスクが来ましたね。よし。さあ、結構でかくなったけど、別に満席にはならないからいいんだよな。ということで、やばい。これは細かいタスクが次来るのかもしれませんね。ワインエールが来た後、食べ物2種とか、そんな感じで一気にはひょっとしたら終わらせない気なのかもしれない。10杯入れろ。これもちょっとめんどくさいけど、入れていきましょう。まだ、10時まではあと2時間ぐらいありますね。今のうちにワインとかを提供してもらう。これ水入るのかな？水が入らないと最悪ですね。これ1日に1頭か2頭しか馬が来ないので、飲むとしたら、あ、入るな。入る。まあ、これは暇な時に入れておけば OK だと思います。ちょっと待って。2階ができた。2階もできたぞ。さあ、2階席できましたね。うわ、すごいな。最後、ここの上も来るのかな？すごい。ついに2階席が出た。やばい、ビールがない。ビールあっちにあるけど、ちょっとしかありませんね。そうか、ついに2階席来たか。ただ、これ以上忙しくなったら、もう妖精さん、全員ウェイトレスにしたとしても、もう無理ですね。よいしょ。満足してもらえるビール、ワインもついでこないといけないんだよね。さあ、大変なことになってるな。ワインはまだある。大丈夫。OK。さあ、満足度。ああ、でもな、全部の料理とかも満足のパーフェクトを出そうと思ったら、全部自分でやらないといけないのか。肉焼きが若干めんどくさい気もするけど、もうそれでもいいかもしれないな。むしろ妖精さんはカウンター重視とか、そういう感じでもいいのかもしれませんね。で、肉焼くのに薪がないけど、まあこれは大丈夫。よし。さあ、とりあえず10時になったので、まあ店の方は閉めていきましょうか。で、これは洗うやつがない。やばい、さらに21溜まった。スープの方もついでなので入れておきましょうか。よし。さあ、そしたら、これも入れておく。OK ですね。で、もう閉じてあるので、自分は掃除しよう。さあ、あとは、こっち側は大丈夫か？足跡大丈夫。さあ、妖精さん、あとこっちだよ。うちのお客さんが待ってるので、出してほしい。なんか、外にまで足跡が。これもなのか。自分の、掃除する場所なんですね。で、ソーセージとスープ。あれ、スープひょっとしてないのかな？あ、ここにまだありますね。妖精さんなら持っていくことが可能なので、これはこれで OK です。で、薪だね。薪もチョップして入れておきましょうか。もう日付が変わりそうな感じですね。よーし、さあ、そしたら次は、一番今のところ、最大の居酒屋になる感じですかね。あ、火からちょっとつけていく。よし、3回。OK で、はい、こちらは入れていく。
まあ、これは OK ですね。野菜スープ。入って、ぐるぐるかな？ぐるぐるですね。ぐるぐるしていきましょう。よし。久しぶりになんかスープ作る気がするな。緑がちっちゃい気がするけど、こんなもんでしたっけ？ちょっとずつちょっとずつ混ぜていく。やばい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 。ちょっと下がった。はい、パーフェクトできました。さあ、いいスープできましたね。よし。はい、こちらに置いておきましょう。はい、スープ。あ、ちょっと待って、この人は、普通の人か、大間さんの人じゃないのか？あ、大間さん来てるな。大間さんも来てますね。OK。よし、さあ、そしたらもう、1時なので、おそらくもうお客、あ、ちょっと待って。あれか、店閉めるの忘れてた。これ閉めておきましょう。それでお客さんがいっぱい来たのか。はいはい。あとはこの大政の人が帰れば終わりですね。あ、向こうもいますね。向こうも帰れば終わりですので。まあ今日はこれぐらいにして、また次回この続きやっていきましょう。ついに2階ができました。そして評判の方はマックスになっていて、お店の改築の方もあと1個12ですね。お金の方は全然足りてます。むしろ余裕なぐらいありますので、問題なしと。最後にちょっと机とか見ていこうか。机がちょっと増えてるのかな？で、こうかな？あ、6人席。6人席が増えていますね。これちょっと買っておくか。はい、ということで今日はまあこれぐらいにして、次回ですね、この続きまたやっていきましょう。それでは皆様ありがとうございました。